叩くね。おちっち。何分ぐらいやるんだ。これは何分ぐらいネットで調べる。説明書。説明書か。まだいっぱい。説明書あるんですね。これ座りたいなるくん。キャンプ羽釜共通取扱説明書。ママとするやろ。火が強い。水加減をして約30分ほど。まだ10分ぐらいかな。雪が出て吹きこぼれ始めたら、吹きこぼれない程度に火を弱め20分ほど加熱します。もうちょっとか。これいいよ。これいいね。これは楽でしょう。これ。よいしょ。これはいいね。これはすごい。見て。やだ？虫が嫌だから。こんないいキャンプ地があるんです。ねえ、家からしたい？すぐのところに。ねえ。じゃあママのこれどかせば。どこにそこ。豚肉焼きましたよ。食べますか。下来てよ、ほら。よく見てよ。入れ物がありますか。最初に座った方がいい。座って。
がやばいかうまい。これは可愛い系だから。すごいね。ママ行くよ、ママ。はいはい。飛んでる飛んでる。おお、すごい。気温が変わってきた。気温がかってたんで。膝を降り大丈夫か？あいや。気をつけて。たまる。ママみたいに。食べたいよね。食べたいのね。食べたいのに。食べたいのに。食べたいのに。かな。焼きもできたんですけど、ちょっと熱い。食べてみて、私が食べよう。ちょっと熱いみたい。ちょっと置いときましょうかね。熱い。熱い。熱くてダメだ。ちょっと乗ってて。あなたボタン。彼氏できちゃった私。食べたい。ちょっと離れ。パチパチ。超パチパチ。ママ焼き芋。はいはいはい。今ここ冷ましてますから。お待ちください。お待ちください。お待ち。パパ。お待ち。お待ち。この路線なんだ。さっきもいた。早いんだよ。すごいいい感じになってる。見てこの黒っぽい感じ。あ、本当だ。いい感じじゃないですか。さっきのヘイこっちもほら、ちっちゃいながらに。こっちもいい感じです。パチパチ打ってます。すごいパチパチ打ってる。ちゃんと今回ちゃんと押してますね。ちゃんとしてます。前回より。じゃあ、これすごいね。飲めますね。見えますね。ね。生で回さない。はいはいはい、今焼き芋ね。これ焼き芋が。見てこれがすごい。見てこれすごいよほら。すごい。
か。ね。今何2時半ぐらいかね。そうですか。4時半だ。4時半。帰る？まだ？もう帰る？まだですよ。早くないから。あと1時間ぐらい。大丈夫？どうした？まだいる？どこ？どうですか？